カフェたい焼けもては赤恋道焼けきたやつはマイメテリベネタおいやでちやで生きてろのたいエケマイコはいるわたへいどうぞうまいきとろはエケイホキがたがたやばうきたことこのまりだ赤恋道焼けきたやつは
Fenua, kika, fiatalaka.